すでに広島県にも影響が出ている10年に一度の最強寒波。県内では北部を中心に朝早くから雪が降り始め、三好市の国道では中国地方整備局の職員が冬用タイヤやチェーンを装着しているかどうかの確認を行っていました。広島自動車道、まもなく広島北インターチェンジを迎えるんですけれども、路側帯の方にもうっすらと雪が積もっています。そして、窓にも雪が叩きつけるように降り続いています。午後4時半ごろには山陽道上りの五日市インターチェンジから広島インターチェンジの区間で3件の物損事故が同時間帯に発生、雪の影響とみられています。広島市中心部です。急にですね、天候が変わりました。大粒の雪が急に舞い降りるようになりました。視界、見通しもかなり悪くなっています。飲食店から出てきたらドワーッと降ってたんで、ちょっと驚いてます。どうですか？やばいです。この天気の変化というのは、いや、体がついていかないですね。傘さしても雪が舞って体につくのですごい寒くて大変ですね。昼過ぎからは南部でも雪が降り始め、広島市の平和公園のそばでは突然の雪に慌てる人の姿も。晴天だった廿日市市でも宮島のシンボル大鳥居が横殴りの雪で見えなくなるほど視界が悪くなる時もあり、雪は降ったり止んだりを繰り返しています。県内の積雪は午後4時の時点で北広島町八幡で41センチ、庄原市高野で27センチ、北広島町大麻で6センチなどとなっています。今シーズン一番の寒気が流れ込む影響で、明日の朝にかけて北部の山沿いを中心に雪のピークとなる予想で、南部の平地でも雪が積もるところもある見込みです。明日午後6時までの24時間に降る雪の量は、山陽の山沿いで60センチ、平地で40センチと予想されていて、明日にかけて非常に厳しい寒さとなるため、積雪や路面凍結による交通障害などには十分な注意が必要です。